こが滑走路でございます。で今時間はね飛行機がないからか、もう普通に街の皆さんが自転車漕いだりとかして渡ってますね。わあ、今はね青信号なので感じで行っちゃいます。怒られない。おははで世界でもなかなかないこれがジブラルター。おというかだいたい5分ぐらいですね。はい、これ体験できるだけで、ね、もう十分来た価値ありましたね。